DJ Panes Palace, coming to Brazil Carnaval, host of Coexist. Come on with Akira, man. Yeah! Bom dia, meu nome é Doi. ということでね、今サンパウロ着いて2日経ちました。もうブラジルめっちゃいいっすよ。なんか人々情熱的だし、可愛いし、なんかイケてるし、でしかも料理も美味しいし、ということでね、もうこれ最高です。ということで、そのサンパウロの様子をまとめたんで見てください。ビラプエラ公園です。サンバやってるみたいです。行ってみましょう。はい、サンバ見てたらめっちゃ雨降ってきたので、ご飯食べることしました。あのサンパウロで寿司屋見つけたんですよ。なんか日本人街とかじゃなくて普通に歩いてたら見つけました。なんでちょっと寿司食べてみたいと思います。来ました。1人分にしては相当な量です。ブラジルって値段の割になんか量がすごい多い感じがします。雨です。東南アジアのスコールみたいになっちゃいました。さっきダンス踊ってた人たちは大丈夫だったんでしょうか。ボンディアス、ということでおはようございます。今日めっちゃ晴れてます。超気持ちいい朝です。で、昨日はあの後雨で、ホテル戻ってきたんだけど、まあ、すごいですよこの国。なんか踊ってた人たちがもうほぼ下着姿みたいな感じで踊ってた人たちがいっぱいいたんだけど、あと上半身裸の男とか、あの人たちが雨降っていく中でわーって避難してきて、で地下鉄とか乗って帰ってきたんだ、ホテルまで戻ってきたんだけど、なんか地下鉄なんかみんな上半身裸とかで下着姿みたいな人たちがいっぱい、もうカオスみたいな感じでした。ブラジル人イメージ通りっていう感じですよ。なんかめっちゃフレンドリーだし、すごい困った時は助けてくれるし、というところです。で昨日なんか帰りにホテル戻ろうと思って、歩いてた時に一人で歩いてたら女の子に話しかけられたんですよ。で、まあ、カーニバル期間なんで結構なんか派手な格好した、まあ、下着姿の女の子話しかけられて、で何してんのみたいな、日本から来たんですよ、日本から来たんだよみたいな、そんな話をした後なんかいきなり手に切られて、なんか手つないでくるみたいな、なんかそんな感じです。すごいですよね。うん、なんか最高ですこの国。サンタクルーズってところのショッピングモールです。なんかもう全然閉まってますねこの時間。Gente, bom dia. Esse aqui eu conheci ele. What's your name? Akira. Akira. My name is Eduardo. Uh-huh. It's Brazil. Uh-huh. It's Carnaval. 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 São Paulo. São Paulo. Rio de Janeiro. なんか開くの2時らしいですよ。で2時に開いて、で終わりが8時みたいな。これ全部もっと働けみたいな感じなんですけどね。まあまあそういう国なんでしょうね。ということで、地下鉄乗ってね、今度公園の方に行きたいと思います。イビランカ公園、まあ、パルケインディペンデンスや独立公園ですね。着きました。はい、この公園は独立公園と言われているんだけど、なんでこれ独立公園なのかっていうと、1822年に、ブラジルはポルトガルから独立をするんだけど、その独立のね、宣言をした場所、この銅像がペトロ1世っていう初代のブラジル皇帝なんだけど、そのブラジル皇帝の銅像で、この人がこの場所でね、独立宣言をしたんですよ。でさらにはこの人のお墓がね、この場所に、あるということで、これ独立の場と言われています。ここもともとポルトガルの植民地だったのね。でそのポルトガルの植民地だった時にポルトガルがナポレオンにやられそうになって、王室がそのままこのブラジルに逃れてくるのね。で、しばらくの間ここがポルトガルの拠点みたいな感じになるんだ。ちなみにその時の首都がリオね、リオデジャネイロね。で しばらく経って、ナポレオンが失脚してポルトガル安全だってなった時に王様が帰国するんだけど、王子のドン・ペトロって人、この銅像の人ですね、ドン・ペトロを残してブラジルに帰国するんですよ。で、その後しばらく経ってポルトガルが安定すると再びブラジルは植民地、植民地の地に格下げでしようとした時に、ブラジルの白人、まあ、植民地生まれの白人、ブラジル生まれの白人、これクリオリオって言うんだけど、ブラジルのクリオリオたちがいやふざけんなよと、植民地に戻ってしまうのは嫌だということで、これ猛反発したのね。でその時に、このクリオリオたちがブラジル生まれの白人クリオリオたちがこのドン・ペドロを皇帝に担ぎ出して、でそして、そのドン・ペドロがペドロ一世としてブラジル皇帝に即位することで、ブラジルはポルトガルからの独立を達成したんです。
ということで、1822年、ポルトガルからブラジルは独立を果たしました。なんかそもそものブラジルの話をしておくと、ブラジルって、まあ、先住民がいてインディアンでインディオですね。でその後に、カブラルがやってくるんですよ。でカブラルポルトガル人のカブラルがやってきて1500年こうブラジ、ポルトガルの植民地にするのね。でその時に、まあ、占領ブラジルっていう占領の原木があったんだけど、その占領の原木にちなんでこれブラジルっていう名前がついたんですよ。でその後、ずっとサトウキビの栽培を進めていく中で、まあ、サトウキビ畑で働く労働者として、黒人奴隷が連れてこられて黒人がいっぱいやってきたんですね。でその後19世紀になった時に黒人、奴隷制廃止が決まると、その奴隷に代わる労働力として、まあ、各地からね、移民をどんどん受け入れることになったんです。でその結果今ブラジルってすごいこう移民だらけの国なのね。一応データによると白人系が 48% で混血が 43% で、混血が 43% で、黒人系が 8% で先住民とあとはアジア系、まあ、日本人含むアジア系が 1% でトータル 100% っていう風になるんですよ。だからものすごいこういろんな人たちが住んでるっていう感じが現在のブラジルです。だからさ、すごい普通なんですよ。なんかアジア人が歩いてても、こうやって動画撮影しても誰も何も近寄ってこないですよね。でこれが普通のことみたいで、まあ、特に変なことをしなければ普通の人みたいな感じで受け入れ現地の人って感じで受け入れられていきます。で仲良くなるとめっちゃフレンドリーに接してくれるんですが、まあ、別に仲良くなければ普通に何してても、まあ、普通の人みたいな感じで受け入れてくれるっていうところがこのブラジルっていう、まあ、中南米南米か南米って基本そんな感じですよね。前ペルー行った時も思ったんだけど、なんか差別全然ないなみたいなことをすごく感じます。であとはね、面白いのは、まあ、これブラジルって面積が国土の2ブラジルって国土が日本の 22.5 倍、まあ、ぐらいあるめっちゃ広い国なんだけど、そこに移民たちがどんどん移ってきたのね。でその時に自分たちの気候に近いところに、自分たちの居住区を作るのが普通なんだって。だから赤道直下の暑いところに黒人たちはいっぱい住んでて、黒人の街がいっぱいあるらしいです。でそれに対して、比較的温暖なところには白人の街がいっぱいできてるんだって。でそして、日本は日本からの移民もすごい多いんだけど、それどこにかっていうとこのサンパウロなんですよ。ということで、これからねちょっとサンパウロの日本人街の方に向かっていきたいと思います。リベルタージェイツ来ました。東洋人街です。もう早速駅前からもうなんか日本風のもの、中国風のものとかがいっぱい見えます。 Guys, nice to meet you. Today here in Brazil we're doing a campaign to help children. So if you are Brazilian and you wanna help, you just talk to us. Okay? なんかこう、本当これ日本みたいですよ。なんか日本の食品を売ってるスーパーがいっぱいあって、日本の食べ物いっぱい売ってて、でお菓子とか、あともち米とか豆腐とかまで売ってるし、日本のビールも売ってるし、っていう感じです。でしかもなんか神社っぽいところもあって、で日本人とか、まあ、中国人、韓国人のね、まあ、人、あるいはその移民、の子孫たちがいっぱいいる感じ。本当これ日本の地方都市みたいな雰囲気なんだよね。もう本当になんかここまで大きな、日本人街っていうのはちょっと他では見たことないぐらい、そんな感じでね、立派な日本人街がこうあります。そう、ここが日本移民の博物館でした。日本人が1900年代に入ってから多くの日本人が、ね、このブラジルにやってきたことを記念したいろいろな記念品を収めている建物がここにあります。1900年代に、どんどん日本が入ってきて、特に世界恐慌のあたりからいっぱいやってきたんだけど、第二次世界大戦が終わったりすると始まったりするとブラジルと日本って、敵国になっちゃうんでね。でその時に起こった苦悩とかがこれ記録されています。日本の敗戦が決まったんだけど、その日本の敗戦を信じない人たちが日本の敗戦を事実を受け入れた人たちとも、まあ、内乱状態になって大変になってしまった出来事とか、そういったものがね、記録がここに残されてたりします。まあ海外に来るとすごく日本人っていうことを意識させられるんだけど、またね、ここでもそういったことを感じさせられる機会になりました。で最後に、博物館で、日系移民3世の方とすごく仲良くなってお話をいろいろ聞いたんですよ。でそしたら今ブラジルでもすごい日本食料理が人気らしいのね。焼きそばとかカレーとか、あとは寿司とか刺身とかで、その辺がすごい人気らしいです。で中でもね、今日人気なのがラーメンらしいです。で美味しいラーメン屋さんがこの日本人街にも何軒かあるみたいなんで、今晩はちょっとそのラーメンをね、食べて日本食を久々にラーメンを食べて元気出したいと思います。はい、ということで以上サンパウロからでした。バイバイ。
通に美味しいっすよ。